自宅料理ベニミヤマへいらっしゃいませ。今回は肉巻きぐるぐるです。おひたしにしたインゲン肉巻きぐるぐるにしています。少し硫黄の匂いがする。いかがです。オリーブオイル少し引きます。フライパン温まりましたら継ぎ目から継ぎ目がいい色になったらそしたらもう中火に落としてください。時々こういうふうに回って端っこが焼けないようですから、もう中まで火が通ってますので火を弱くして自家製のステーキソースを加えます。そしたらもう火止めてください。これで焼き上がりました。真ん中からどう取っちゃいますかね。この形できました。ご視聴ありがとうございます。今回の料理良かったらグッドボタン、チャンネル登録お願いいたします。